はい、都城オステオパシー治療院の海老原貴弘です。動画をご覧いただきありがとうございます。はい、今回はファスティングは危険ですということについてお伝えしたいと思います。で、今回のタイトルを見て、今までファスティングがね、素晴らしい健康法ですって伝えてきたのにどういうことだよって思う方もいらっしゃると思いますが、これは私がファスティングマイスターとして感じた、ぜひ伝えておきたいことになります。で、この動画をご覧いただくだけでファスティングの危険性について全て理解できますので、ぜひ最後まで動画をご覧になってください。このチャンネルでは健康美容、ダイエットに必要な食事や生活習慣の情報を聞き出しても理解しやすい内容で毎日お伝えしていますので、お見逃しがないようにぜひまずチャンネル登録をお願いします。ということで、ファスティングは危険だということについてお話ししたいと思います。で、実際ですね、ファスティングでとても危険なものなんですよ。で、お腹はすくし、ふらつくし、集中力も落ちるし、病気になる危険性も高くなる、とっても危険なものなんですね。でも本当はファスティングで危険性はないですし、お腹はすかずにふらつきもなく、とても快適に行える健康法で、その効果も素晴らしいんです。短期間で健康的に痩せるし、筋肉を落とさないで脂肪だけを燃焼するため、基礎代謝が維持されてリバウンドを防ぐことができるし、脂肪だけが減っていくことで引き締まり効果で若返るし、成長ホルモンの分泌を促進して、さらに油をいい油に入れ替えをすることによって肌や髪質が劇的に改善して綺麗になれるし、内臓は消化を休むことができるため体が治すことに集中できる。そのために内臓を回復して自然治癒力が上がって免疫力も上がる。もう効果を上げるとキリがないくらいいい効果がある素晴らしい健康法なんです。それでも危険なんです。ということで、はい、そろそろなんだそれは言葉遊びなのかというふうに怒られるかもしれませんので、今回お伝えしたいことをそろそろ話したいと思いますが、ファスティングの何が危険なのか、それはですね、自分自身のやり方で勝手に行ってしまうオリジナルのファスティングが危険ですよという話なんです。もうこのね、オリジナルファスティングを行う方が多すぎるんですよ。まあ、例えばですね、何も食べずに水だけでファスティングをしたりだとか、私はよく聞かれるんですけど、このジュースでね、そのファスティングしたらどうでしょうかとか、この酵素ドリンクでファスティングしてもいいでしょうかとかね、例えばですね、楽天でね、2000円ちょっとであった酵素ドリンクあったので、これでもファスティングしてみますみたいな方もいらっしゃるんですが、まあ、他にもその豆乳でしたりとか、まあ味噌汁でしたりとかスープでしたりとか、もういろんな方法でファスティングしますって方いらっしゃるんですよ。あるいはしていいですかっていうふうに聞かれる方がいらっしゃるんですが、もう本当にね、オリジナルのファスティングって本当に危険なのでやめてほしいんですよね。ですから今回はそんなオリジナルのファスティングがどれだけ危険性があるのかということについてお伝えしたいと思いますので、ぜひ最後まで動画をご覧になってください。で、ファスティング、つまり断食というのは古い歴史があって、時には多くの宗教で修行の一環として行われて、そして時には健康法としてデトックスを目的に行われて、そして時には医療を目的として断食療法として行われてきました。で、日本ではですね、今でもお坊さんが断食を行う習慣がありますよね。で、断食というのは古代ローマの時代から行われていて、まあ、ピタゴラスとかソクラテスとかプラトンとかね、まあ、結構有名どころの、その哲学者とか数学者とかも、これらの方たちも定期的に行っていたんです。だから結構歴史は古いんですよね。で、フランスの皇帝ナポレオンはエジプトに遠征した際に現地の病院で断食療法を取り入れていましたし、そしてロシアの微生物学者であるメチニコフは体内の老廃物を一掃して若返りや病気の治癒を実現するためにファスティングは有効であるというふうに証明しています。そして日本においては断食療法が解明され始めたのは1880年代以降で、明治時代に入ってからで、東京帝国医科大学の研究者たちがその作用基準の解明に取り組んだことが最初とされています。まあ、だから結構古い歴史があるんですよ。で、それくらいね、長い歴史をかけて解明されてきたのがこのファスティング、つまり断食であり、そしてこの長い年月によって研究されてきた知見知識を集積されて作られて、デメリットがなく効果を最大限まで高めた断食として形になっているのが、今私がご紹介しているミネラルファスティングなんですね。ですので、このファスティング、今のその方法というのは古い歴史があって、それで研究され尽くして出てきた最善の方法をお伝えしているんですよ。で、そこに無謀にも挑んでいくのが、このオリジナルのファスティングをしていく人たちなんですね。もう歴史関係ない、もう昔からも研究された知識も関係ない、もう自分は、私はもうその自分の方法をやりますってやってるのが、その自分のオリジナルの方法でやってるファスティングなんですよ。で、ファスティングにはね、守るべきルールがあります。で、なぜそのルールがあるのかというと、ルールを外れてしまうと、リスクの方が高くなってしまいますので、ファスティングのいい効果を手に入れたいと考える方を守るためのルールなんですね。
ただそのルールを外れてしまうというのは電車ではもうレールを外れてしまうような状況なんですよ。もうどこに行ってしまうか分かんないような、もうまっすぐちゃんとそのレール通りに行けばね、健康とか美容とかダイエットが必ず達成できるのに、そのレールをあえて外れてね、自分のその住みたい地に住んでしまう電車みたいな状態なんですよ。だからそんな状態で成功できるわけがない、もう本当に危険なことなんですね。でその挙句ですね、そういった自分なりの方法でファスティングを行った挙句、ファスティングはもうダメだとか、ファスティングは危険だみたいな言う人がとても多いのが現状なんですね。いやもう本当にね、正しいファスティングしましょうよっていうふうに思うんですよ。ファスティングを行った人のね、そのいろんなその書いたものとか、その話されてる動画とか私よく見るんですけども、もうそういった方に限ってね、水だけでやってみましたとか、あるいはね、その自分で作った野菜ジュースでやってみましたっていう方がもう本当に多いんですよね。正しいやり方をしてそれから判断してもらいたいんですよ。ですからそのようなルールを守れない人にとってはファスティングというのは危険以外の何もでもありません。でファスティングはですね、まず必ずファスティング専用の酵素ドリンクが必要となってきます。でなぜ専用の酵素ドリンクが必要なのか、そこにはめちゃくちゃ大事な理論がたくさんあるんですね。でその理由にはまず一つ目が、血糖値を維持するために計算された適量の糖質が含まれている必要があるからというところがあります。で太るからとか痩せるから糖質は取らないよっていう人が多くてですね、そのために糖質制限という危険なダイエットが生まれました。で糖質制限は人間が生きるために必須である三大栄養素の一つである、まあ、糖質、脂質、タンパク質のうちのですね、その糖質を断つというとても無謀なダイエットで、ファスティングでは水だけ断食がこの糖質制限にあたります。で水だけ断食を行ってしまう、つまり水だけを飲んでね、もう食べ物全く食べません、その他の栄養素を取りませんという状態になってしまうと、まずは低血糖の状態になります。で1日目2日目が特にひどくてですね、血糖値が下がると空腹感だけでなく冷や汗とか震えとか動悸などの交感神経刺激症状や、あるいは目のかすみとか眠気などさまざまな症状が出てしまうんですね。だからもう本当に普通の生活っていうのは難しくなってしまいます。でそして水だけ断食ではタンパク質が失われてくるんですね。基本的に糖質をもう使い切ってしまって、じゃあ体の中に糖質がありません。でも脳というのはブドウ糖、糖質であるブドウ糖をエネルギーとして動いていますので、糖質がないと働けないんですよ。じゃあどうするかっていうと、体内のタンパク質を糖新生という方法によって分解して糖に作り変えて、そして脳に送るんですね。ですので水だけ断食の場合、その糖質を取らなかった場合には筋肉がめちゃくちゃ落ちることになります。で筋肉が落ちるとどうなるかっていうと、基礎代謝が落ちるんですよね。ですから毎日の消費カロリーが減ってしまって脂肪を消費しにくくなります。ですのでリバウンドを必ずしてしまうことになるんですね。でそれを防ぐためには適切な量と質の糖質が必要となってきます。でなぜ糖質が必要なのか、それは血糖値を正しい値に維持することと脂肪を燃焼するために必要だからです。で血糖値を維持されていなければ脳が働けないため、眠気とかふらつきが出たり強い空腹感が出てきます。でまたその酵素ドリンクの中にですね、血糖値が糖質がありすぎると血糖値が上がりすぎるとですね、その脂肪を取り込むため太ってしまうリスクもあるんですが、まあ、それよりもですね、インスリンスパイクといって、まあ、そういった作用によってですね、血糖値が上がりすぎた後急降下してしまって逆に下がりすぎてしまい、で同じように眠気とかふらつきや空腹感を出してしまいます。だからこれがね、そのファスティングを失敗しやすい要因になるんですね。ですから正しい量と正しい吸収をされ方をする糖質が必要となってくるんです。で次に大事なのが熟成発酵期間です。でファスティングはですね、できるだけ体内で消化という食べ物を溶かす働きを抑えて、そして体を修復する作用である代謝を行ってもらう必要があります。で消化を行うとですね、代謝の働きっていうのは悪くなってしまいますので、消化をできるだけどれだけ抑えられるかがファスティング成功の一つの鍵になります。でそのために必要なのが熟成発酵期間なんですね。で発酵期間を十分に置くとどうなるかというと、発酵する力によってドリンクを作る際に使う野菜とか果物とか野草といった食品を細かく細かく分解していくことが可能になってきます。でこの分解を可能な限り極限まで行っていくと、人間が飲んだ時に消化をほとんど行うことなく栄養素をスムーズに取り入れられる酵素ドリンクを作ることができるんですね。でそのために必要な熟成発酵期間はどれぐらいかというと、酵素ドリンクであれば約1年間です。ですので、これ以下のその期間の酵素ドリンクというのは基本的に栄養素の分解が足りずに消化に力を使ってしまって体を修復することができなくなってしまうんですね。ですから酵素ドリンク選びの一つには熟成発酵期間が1年以上あるものという条件がつきます。
ただそれだけではまだ油断できないんですね。酵素ドリンクというのは多くのメーカーが参入しているため、その競争のためにメーカーがね、様々な手段を取っているんですよ。もう本当にね、選ばれるためにその見えないところでいろんな悪さをしているんですね。で、例えばですね、発酵期間は十分にあるというふうに書いてあっても、1年2ヶ月発酵しますみたいに書いてあっても、原液 100% ではなくて、その発酵したものを 100% 使っているわけではなくて、ブドウ糖果糖液糖といって、いわば砂糖水のようなもので薄めている、割っているものがあったりとか、あるいは人工甘味料を使っているものとかもあったりします。ですから、これらが含まれていないことも確認しなければならないですね。ですから、混ぜ物をしていないということも条件の一つになります。そして、ビタミンとミネラルが十分に含まれていることも重要になります。で、ビタミンやミネラルは結構軽視されがち、無視されがちなんですが、実はファスティングにおいてとても重要な働きをしています。で、ファスティングを行うと、体の細胞から有害物質が急激に大量にデトックスされていきます。で、これ自体はね、解毒反応ですので、悪いことではないんですけれども、その際にですね、水だけしか取っていないと、酵素の働きによる解毒が行えなくて、解毒器官である肝臓とか排泄器官である腎臓がパニックになってしまって、結果的に血液中に有害物質が大量に溢れる状態になります。体の全身はですね、有害物質が回っちゃうんですね。で、有害物質は体の各所でとても悪い働きをしますが、脳にも到達して様々な症状を出してしまいます。で、そうすると体調を、様々な体調不良で崩してしまうんですね。で、それを防ぐために必要で、酵素を助ける働きをするのがビタミンとミネラルなんです。ビタミンとミネラルがあることで、酵素というのは毒素を分解する能力を発揮することが、やっと発揮することができて、ファスティングでは体内の有害物質をデトックスすることが可能になるんですね。ですから、そのデトックスっていう方法もね、他にもたくさんいろんな方法でデトックスできますというふうに話しているものがありますよね。デトックスウォーターとか、あるいはそのいろんなデトックスを促すものを取ったりとか、もうハーブでね、そのデトックスができますみたいな、アロマでデトックスができるとか言うんですけども、そのデトックスに必要なのはビタミンとかミネラルが必須ですので、それをまず取らないことにはデトックスってまず行えないんですよね。そして、ファスティングと他のデトックスの方法っていうのはもう効率が全く違いますので、もうファスティングに比べ食べると、ね、他のデトックスの方でほとんどできていないものなんですよ。だから、デトックスしたい方はファスティングがもちろん一番いいですし、そのためにはビタミンとミネラルを取ることは必須になります。そして、ミネラルといえばカルシウムも必要になってきます。で、水だけ断食やミネラルを意識していないドリンクだとカルシウムが不足してしまいますので、血液中のカルシウムイオンが不足してしまい、そのままだと筋肉の収縮とか心臓の拍動に異常をきたしてしまいますので、体は応急処置的に骨とか歯を分解してカルシウムイオンを取り出します。そして、そのカルシウムイオンを血液中で体で使うことで、体を正常に働けるようにしていくんですね。なので、結果的にですね、骨とか歯とか、そして筋肉が弱くなってしまうんです。ですから、ビタミンとかミネラルを意識している酵素ドリンクである必要があります。そして、次に必要なのが、ファスティングに必要な成分である MSM や L カルニチンといった成分があります。で、 MSM というのは胃を補給するために必要な成分で、肌とか髪の毛、爪や、そして筋肉、関節などの細胞を修復するために必要な物質になってきます。だから、体を回復するためにこの MSM という物質が必ずいりますので、そのファスティングドリンクにはやっぱり体を修復したい、内臓、働きを取り戻したい、肌とか髪のね、その質を上げたいという方には必ず必要な成分になってきます。で、L カルニチンというのは脂質代謝に重要な働きをするビタミン用の物質で、脂肪燃焼をサポートする働きが分かっていて、逆にですね、なければ痩せられないことになります。ですので、水だけ断食とか適当なドリンクでファスティングを行った場合、この成分が不足するために脂肪燃焼が進まずに停滞してしまって、失敗してしまうことになってしまうんですね。だから、ダイエットをした時にですね、そのある程度まで減ってきたんだけども、ここからなかなか減らないよ、断念しようみたいな、失敗してしまう方が多いのはこういった理由になります。ですから、この L カルニチンという物質も必要になってくるんですね。そして、最後に乳酸菌です。で、ファスティングの目的にはダイエットしたいとか、綺麗になりたいとか、健康になりたいという願いを持って行う方がほとんどなんですね。で、その場合にですね、必要となるのが乳酸菌になります。で、乳酸菌はですね、生きていても死んでいても腸内細菌層に到達することで善玉菌の餌となり、増やしてくれる作用があります。そして、正しいファスティングの場合、肉や卵、牛乳などの動物性タンパク質や過剰な糖質などの悪玉菌を増やす食品を取らないようにしますので、善玉菌が増えて悪玉菌が減る、つまり腸内環境を改善することになります。でも、逆に乳酸菌が入っていないとしたら、善玉菌の餌が不足してしまい、善玉菌が減ることになりますので、逆の効果になる
腸内環境が悪化してしまう危険性があるんですね。で、腸内環境が改善することでですね、痩せ菌が増えて痩せやすい体質に変わったりとか、腸から発生する有毒物質が減って肌とか髪がきれいになったり、そして免疫力が上がったり、ポジティブになるなど、さまざまな良い効果が得ることができるんです。ですから乳酸菌が入っていることもとても重要なことなんですね。ですのでまとめると、適切な量に計算された適切な質の糖質、そして1年以上の熟成発酵期間で混ぜ物がゼロ、糖原液が 100% のもの、ビタミンやミネラルが必要量計算されて配合されていること、そして脂肪燃焼に必要な有効成分が含まれていること、そして乳酸菌が含まれていること、これが酵素ドリンクに必要な条件になります。で、これら全ての条件をクリアすることが現代の最も安全かつ効果を最大限に得られるファスティングに必要なことなんですね。ですからそのためにファスティング専用のドリンクが必要となってきます。で、そのために私がお勧めしているのが、こういったマナ酵素とかカラ酵素といったファスティング専用の酵素ドリンクなんですね。で、このマナ酵素とかカラ酵素という酵素ドリンクは、これら全ての条件をクリアした品で、なおかつ強制がとても難しい乳酸菌をですね、50種類も強制させている非常に高品質のドリンクなんです。ですからもちろん値段もそれなりに高くなってしまいます。もうこれは酵素ドリンクの業界ではもう絶対の条件なんですが、安いドリンクにね、その高品質のドリンクってないんですよ。どうしてもその熟成発酵期間1年以上置くってことは、在庫もそれだけ抱えることになりますよね。樽とかもね、その発酵させる樽とかめちゃくちゃ多くなりますし、それだけいい材料を使わないといけないですし、原液 100% だから混ぜ物ができないので、どうしてもコストが高くなります。ですからある程度の価格以上のものしか高品質のドリンクってないんですよ。だから当然ある程度高くなってしまいます。でも他のメーカーはその値段じゃ売れないので、ブドウ糖果糖液糖で薄めたりとか、砂糖水でね薄めて、原液 100% ではなくて、原液 30% ぐらいに落としてですね、3倍の量を売ろうとしたりとか、熟成発酵期間を短くしてですね、もっとペースを上げてどんどん売ってしまうというシステムをしていたりとか、あるいは栄養価を無視してですね、例えば風味をつける添加物とか、あるいは人工甘味料とかでも甘みをつけて、それでその販売してしまったり、ですのでファスティングにとって体にとってね、邪魔でしかない風味をつけたりしているんです。そういうドリンクはね、結構選ばれがちなんですけどね、もう人工甘味料たっぷりでいろんなフルーツの風味をつけたようなものって選ばれがちなんですが、こういったドリンクって結構危険なんですよね。で、しかしこのドリンクはそれを良しとせずに、もう徹底的にファスティングの効果だけを高めるために作り上げられた酵素ドリンクなんです。ですからこの酵素ドリンクを使うと、とても安全にファスティングで行えますし、効果も最大限に引き出されるんですね。ですからこの酵素ドリンクを使わないファスティングでは本来の効果を得ることはできないですし、そのファスティングを行う際には、そのファスティングは今回の動画のタイトルと同様に危険ですということになるんです。ですからファスティングを行う際には必ず専用の酵素ドリンクを使うようにしてください。そしてこれが今回一番言いたかったこと、この動画を作るために、この作る際にですね、もう一番これが言いたくてこの動画を作ったんですが、もし専用のファスティング専用の酵素ドリンクを使わないのであれば、逆に健康を害してしまいますので、もう行わないようにしてください。これが本当に痛かったんですよ。もう本当にこれで健康を害してしまってね、体を悪くする方が非常に多いですので、もう酵素ドリンクちゃんとしたものを使わないんだったら、ファスティングはしないでください。もうそれだけはもうルールとして守ってほしいところなんですね。っていうところが今回の私が最も伝えたかった部分になります。ということで今回はファスティングは危険ですということについてお伝えさせていただきました。で、ファスティングはですね、適切な行い方をすればお腹は空かないですし、ふらつきもなくて、そして短期間で痩せてリバウンドなし、そして髪や肌が綺麗になって顔や体が引き締まることで若返りを達成してですね、そして内臓や細胞が修復されて生き返って、そして体内の有害物質が効率的にデトックスされることで健康になれる、とても素晴らしい健康法なんですね。で、そのためには今回ご紹介した適切なドリンクと、そして流れの知識の集積によって作られた実施方法やり方があります。ですから専用のファスティングドリンクと、ファスティングのエキスパートによるサポートを受けながら行うファスティングがおすすめになりますので、ファスティングを行いたい方、チャレンジしたい方はぜひご検討ください。で、今回ご紹介した方法をはじめとして、私はこのチャンネルでご紹介する方法はあなただけではなくて、あなたの大切な方を助けることになる大事な情報ですので、見ただけで終わらずに必ず実践してですね、そしてあなたの大切な方にも教えて、一緒に健康になれるように努力しましょう。もし私の治療院とかファスティング
ングにご興味のある方は下の説明欄にホームページのリンクがありますので、そちらからホームページをご覧ください。今回の動画をご覧いただきありがとうございました。動画を最後までご覧いただきありがとうございました。動画が少しでも役に立ったなと思われた方は、見ただけで終わらず実践するためにどのように実践したいとか、実践した感想などぜひ今の気持ちをコメントに残しておいてください。また LINE アートでは動画の更新情報を毎日お届けしているほか、ご相談やご質問などの無料相談、あるいはこのような動画が欲しいなというようなご要望なども受け付けておりますので、ぜひご登録ください。あとはですね、下のグッドボタンを押していただけると嬉しいです。最新動画のお見逃しがないように、こちらのチャンネル登録もお願いします。それでは次回の動画もお楽しみに。バイバイ。